ここにしましょう。ありがとう。実はね、初めて自分が人に化けられるって分かった時、羽子板の化けた妖怪は祭りから生まれた妖怪だもの。生まれつき賑やかさが好きだった。祭りに参加したかったし、人と友達になりたかった。他のでも、夜が更けて人が寝静まる頃、思い出してしまうの。老いた者の符が羽子板を置いた時の苦笑いや、考えたわ。もし私が人と友達になったら、将来あの方と同じような悲しい表情を浮かべることになるんじゃないかって。だからいけないと思った。絶対に同じ悲劇を繰り返してはいけないって。ごめんなさい、初対面の時からわけのわからない話をして驚かせたでしょ。君はびっくりして逃げるかと思ったのに、二回目に会った時は何事もなかったような顔をしていた。妖怪たちの仲間だと勘違いされてるのが分かっていたのに、そこには触れず、君と秋津幽霊を遊んだ。そうね。でも多分、私はずっと釜井様のように、人と秋津幽霊を遊びたかったから。自分の残り時間が少ないって分かってたから、きっとこのまま孤独に去りたくなかったんだと思う。とにかく、一緒に遊んでくれてありがとう。この前の秋津幽霊、パイモンちゃんは負けた人に自分の願いを一つ叶えてもらうって言ったわね。あの時私が願ったことは、もう二度と私の前に現れないでってことだった。結局、あなたたちは私を見つけ出したから、願いは叶わなかったわ。だから、もう一つ、新しい願いを言ってもいいかしら。そうね。じゃあ、私を覚えていてほしい。いいえ、一つだけなら、これはやめておきましょう。よく聞いて。私の願いは、今後も君の旅路が、祭りのように楽しいものでありますように。